諸者の剣となれ。
その一撃に加護。かの者の傷を癒したまえ。の剣となれ。こんなことな。さあ、リアナ。どうして？リアナ。初めて会ったと。今もそれはそうは思えない。この辺りはそうだった。やっぱり変わっ。これ以上のエルヴィン。皆もよく戦ってくれたぞ。禁断の地ベルゼリア。古の時代、この世界を闇に閉ざそうとした魔族が封じられ、
力も扱う者次第。